今ですね、なぜ私がちょっとやばいんですよ、今日。ちょっと待って、今日、こんにちは。ちょっと片目事故ってるので、ちょっと今映せないです。はい、すみません。お疲れさーん。あ、待って、ゴーシさん、ゴーシさん、ハートありがとうございます。トッシーさん、お花ありがとうございます。おはよう、あ、間違えた、おはようちゃうわ。おはようじゃない、ネバチコだって。ネバチコじゃないんです。なんかね、むくみまくってて、片方だけやばいんです。目のもうあれやばいんですね。わかりますか、目が終わってるので、ちょっと、はい、ちょっと公演前に頑張ってむくみを取ります。ジョエルさん、待ってたよ、ありがとうございます。あ、今ね、セーラー服の上からレッスン着を着てるんですよ、うん、はい、しかもちゃん今日は8割。みなみ、鮭じゃないね、みなみ。あ、オムライスの方？唐揚げあったよ。唐揚げあったの？なんかね、上にあったやつ取ったんだよ、みは。へぇー。ちゃっちゃらーん。ハチワレです。ハチワレの T シャツを着て練習をしておりました。そうなんですよ。キャンちゃん、ハートありがとうございます。はい。そう、あやみちゃんは1番にメイクでした。だから今からお弁当食べる。アミは先でした。そう、アミはね、最後のメイクなので、もうご飯食べ終わっちゃったんですよ。そしてまだメイク順番が回ってきてないです。食べた。はい。え、あ、さっき食べたってこと？あ、今開けたんじゃなくてね、うん、なるほどね。アミは今からポテトフライを食べます。昨日ね、お菓子を買いに行ったんですけど、なんかいろいろ、なんか、あの、このポテトフライ、ほんまにいつもなんか、なやみちゃん食べてるイメージあるんですよ。そう、だから買いました。そう、いいじゃない、皆さんも食べてみてください。駄菓子屋とかで売ってるよな、これ。駄菓子屋でめっちゃ安いな。でもね、コンビニとかでもね、売ってると思います。コンビの近くの駄菓子屋さんは、うん、35円。そうなん、よく覚えてるね。めっちゃ言ってたから。消費税ないからさ。そう、4枚入りなんです。結構入ってるよね。今までね、2枚やと思ってたんやけど、これあやみちゃんが食べてるのを見て、食べて美味しくって、食べたことはあったんやけど、あんまり食べたことなくてハマりました。プレゼントです。このご時世、駄菓子屋さん探す方が難しいかも。え、ですよね。アミのね、お家の近くにも駄菓子屋さんあったんですけどね、なんかなくなっちゃいまして。あ、ほら、なくなってきてるんです。学校用としてついんで、これ固定屋なんでね、私は絶対ついんです。え、学校行くとき、学校行くときついんでした、今日。そうなん、うん、アミはね、なんか髪はだいたいポニーテールで行くんですけど、帰ってくる時には髪型が変わることもあります。お友達にね、よく髪の毛をなんか1から下ろして1回解いてからまたヘアセットをされることが多いんです。あるある、マジで。そう、自分もあるよね。そう、髪長いから余計になんか編み込みしたりね、いろいろ結構遊べれるの。そう、髪の毛で。そうなんですよ。鉄メガネさん、ペンライトありがとうございます。お花、鉄メガネさんありがとうございます。てっちゃん、だるまありがとうございます。コスモライトさん、花束ありがとうございます。コスモライトさん、だるまありがとうございます。まゆさん、ハートありがとうございます。ひでさん、ハートありがとうございます。てっちゃん、ハートありがとうございます。鉄メガネさん、ハートありがとうございます。りょうじさん、だるまありがとうございます。いつもここからさーって、そう、髪セットされちゃいます。よくね、みんなで串でやりやすいよね。そうなんですけどね、変な髪型してるとね、先生にね、
もう髪の毛で遊ばないって言われちゃいます。よく先生に髪型注意されてるのは男子です。え、なんでちょんまげとかしてたり、あーなるほどね、サザエさんみたいなのしてたりするから。たまにサザエさんってどういうこと？あの、1、2、3、あ、なるほどね。よくやってるからめっちゃ注意されてる。てっちゃん、ハートが満ちてる、ありがとうございます。ありがとう。一時期サザエさん大量発生の時いたよ。麻雀とかババ抜きやる予定ありますか？あ、じゃあこれ終わったらやろうかなと思います。やります。お団子とかクマさんとか可愛くなりすぎ、ありがとう。またやりますね。あのね、メールで髪型のリクエストをねくださいって言ったんですね。そう、え、みんなサザエさん、そうなんです。だから待ってますね皆さん。今日公園入れてありがとう。待ってます。メイクしてないとしてないですよ。違うんです、あのね、なんかメイクの順番がまだ回ってきてなくて、当てになってくるともう、あ、はい、何も言わない、当たり前みたいな。なんかレッスンっていうかね、リハ終わりなんでね、もう普通にやばいです。顔がボロボロです。え、なんかどうなん、後ろ髪だけやったか、ここは普通に入ってた。ともみさん、ハートありがとうございます。終わったら麻雀了解です。お願いします。麻雀ありますね。トランプじゃなくて。はい、ではそろそろこっち。あ、蜂蜜食べたいなって。わかる、あみね、蜂蜜食べるの好きなんですよ。え、わかる方いますか？ちょっとね、わかんないかもしれないんですけど、風邪ひいたりしたりするたり、喉が痛くなったりしたときに、なんだっけ、何々紙、カニ、ハニー、なんだっけ。ハニカム、違う、なんだっけ、忘れた、今まで出てきてたんですけど、忘れた。なんだっけ、薬みたいな蜂蜜、マヌカハニーや、マヌカハニーを舐めてたんですけど、ヘアアレンジ、そう、なんか普通に、まあ、でもね、普通の蜂蜜をね、ちょっと凍らせて、ハニーゼリーって言うんですけどね、ハニーゼリー食べるのもめっちゃ美味しいんですよ。でもね、蜂蜜は食べ過ぎると良くないので。で、マミはヨーグルトに蜂蜜入れるのが好きです。はい。じゃあこちらを今から食べていきたいと思います。え、皆さんごめんなさいね、今日ほんまに半面顔しかないんですけど。そう、じゃあもう本当はね、メイクがね、もっと早かったらね、ちょっと全面顔映ったんですけど、そうだからね、ちょっと今だけ、はい、そういうことです。お願いいたします。耳よい半分見たんでも可愛いよ。だって、え、マットさんありがとう、嬉しいです。マキマキちゃん、てっちゃん、あ、間違えた、マキマキちゃん、ハートありがとうございます。いろんなやつ入ってたよ。ベリマヤさん、ハートありがとうございます。鉄メガネさん、ハートありがとうございます。カジュバーでアミタに出会えへんで、この配信が終わったらマージャンしたいと思います。皆さんお願いします。としぼろが乗ってるご飯、はい、今度公園だったら蜂蜜食べたいな、うちは持っていくから。え、嬉しい、待ってますよ、待ってます。アミはね、初めて多分夢の国でね、飼った相棒がプーさんだと思います。蜂蜜食べたいな、でその次がピグレット、プーさんのお友達で、その後にもう一番パンチェンが来るまでもうずっと、もうその子しか、あ、なんか遊ぶ時もその子と一緒にずっと遊んでたのがジェラちゃんです。うん、美味しいね。皆さんも食べてください。夜ご飯食べて食べましたよ、これ、うん、そうだよ、売ってます。普通に結構売ってます。駄菓子やれば絶対売ってる。うん、そう、夜ご飯はメイクを待つ間に食べちゃったんですよ。あやみちゃんは一番にメイクやったから食べてなくて今食べてます。食べ終わったけどまだメイクが回ってこないですね。マイポンさん、ハートありがとうございます。ナンバーにつきましたては気をつけてきてください。
宮本ジェラ、つまり私はファンのせいで捨てられてるので、あ、ひどい言われて、うん、そんなことないですよ。この前ね、夢の国に行った時も、その子は、その、ちょっと、あの、ジェラはね、連れて行けなかったんですけど、ジェラちゃんのお洋服を買って帰りました、お土産にね。ジェラにお土産で。だから、今もね、一番なんですよ、ジェラが。中学生です。はい。11。100キラ、あー、ありがとう。あ、みん、これ食べれた、この春雨。あ、うん、サーニャが食べたいって言ったから、サーニャにあげたよ。あ、そうなん、うん、めっちゃ辛かった。そうなん、うん、アミは食べてないだから。ちょっといる？うん。ジェラちゃんがジェラシー。ジェラトーニですよ。ルーちゃんだよ。アミちゃんはルーちゃんが好きなの？うん、でも本当は、うん、あのステラが上の名前なのよ。うん。アミもルーちゃんって呼ぶ。アミもルーちゃん。ルーちゃん可愛い。シェリーメイちゃんとかだったらメイちゃんって言ってる。あとは、あとはね、あの、ベルちゃん、リーナ・ベルちゃんはベルちゃんです、アミは。リーナ。リーナの、あとは、オルメルやったらオルくんとか、クッキーアンちゃんやったらクッキーちゃんとかですね。なんか、クッキーちゃんクッキーやな。うん、アンちゃんって呼ばへんねん。うん、シェリー・メイはさ、うん、シェリーちゃんじゃなくてメイちゃんやのに、うん、クッキーアンはクッキーちゃんなんですよね。アミはシェリー・メイってもう本名で呼んでる。あ、フルネームで呼んでる。いや、シェリー、メイちゃん。メイちゃん。うん。そう、フェリーメイちゃんだからもあれですね。アミがジェラトって呼んでたから、うん、アミもジェラトになった。映ったな、なんか呼び方が。アミはジェラトとジェラちゃんですね。でも基本ジェラちゃんです、アミは。ジェラちゃん用にベビーカー買ったりもしたんですよ。やばいですよね、もうほんまにね。え、3年生、4年生のクリスマスプレゼントはベビーカーです。やばいですよね、普通に。え、やばいですよね。あと何日？びっくりですよね。4年生のクリスマスでサンタさんから来るプレゼント紙はベビーカーを頼んだんですよ。そう、やばいよね。もともとベビーカー持ってたんですけど、のベビーカーが外向きにしか向かないやつで、ジェラトをどうしても内向きにね、したくて、新しく外も内もできるベビーカー買いました。そう、わざわざサンタさんに頼んだんですよ。あれは、うん、なんか、うん、なんかの人形を、うん、メルちゃんのベビーカーに乗っけてた。うん、え、そうやねんけど、メルちゃんのベビーカーが前しか向かへんくって、うん、めっちゃ嫌で。普通のさ、大きさの子たち乗らへんくない？乗らへん、頭パンパンなんよ。あの、これ傘みたいなのができなくって、うんうん、もうそれもちょっとね、ジェラちゃんにストレスを与えるなと思って買い直しました。ジェラト、そう、ジェラト2位なんですよ。うん、ジェラト10、2位なんです。だからジェラトで、え、そうなん、多分ジェラト2位だよ。そうなん、ジェラト2位じゃない。いや、ジェラト多分、え、分からへん。え、どっちやっけ、忘れた。多分ジェラトやと思う。ステラ、ル、オル、ネル、クッキー、アン、シェリー、メイ、テンメイ、リーナ、テンメール、ダフィーなんじゃ。ダフィーはダフィーじゃん。え、ジェラトーニって区切りあったっけ。てか失礼だな。ジェラト10、2位か。富ちゃん顔半分しか見えてないね。そう、ごめんね。ちょっと今日はジェラトニーもありえそう。ジェラテントニー、そうそうそう、そういうこと、そういうこと。ジェラテントーニーじゃない、ジェラトーニー、トーニーじゃない。アミだから一時期トーニーくんって呼んでたんで、え、多分ジェラトーニーやで。え、どっちなんかね、アミあのめっちゃ仲良いお友達がいて、その子とディズニーよく行くんですけど、うん、その子が、アミの子はジェラちゃんで、そっちの子がトーニーくんで、ステラちゃんも、うん、ルーちゃんとステラちゃんって言ってる。ほんでシェリーちゃんとメイちゃんで、クッキーちゃんとアンちゃんって呼んでましたよ、ずっと。うん、そう、どうやろう。で、ダッフィーはつながってるけど、うん、ダーくんとフィーくんって呼んでました。そう、一緒に遊ぶときはね、大家族になってたんです。アミは宮本アミですね。覚えててください。アミです。そうなんです。あ、テスト最終日どうやったかな。ちょっと聞いてください。
あの今回は分かんない問題が1問しかなかったんですよ。やばいですよね。やばくない？最後の教科でもね、まあ間違えてる問題があっても、まあ最後スラスラ、まあ自分的には解けたから、まあ満喫、テスト満喫って感じです。あみ今回マジで言われへんほど点数低かった。マジで？あみ今回はむっちゃほんまに多分今までのテスト期間で中学校に入ってからね一番頑張ったんで、多分な一番点数いいと思ってます。あみでも今一番欠けてるのは2学期の期末。うーん、でもほぼほぼあのアミほんまに頑張った今回マジで。地理とね理科が大嫌いなんですけど、大嫌いなんですけど、うん、もうほんまに暗記問が嫌いでマジで頑張ったんですね。で数学ももう問題を解きまくったりしてたんで、もうほんまに頑張りました。なんか早く帰ってきてほしいけど、テスト点数悪いならいらないです。あ、15分経ったのでそろそろ終わりたいと思います。理科やばいですよね。けどほんまに今回頑張ったんですよ。聞いて、うん、もう帰ってきたん？もう帰ってきたん？うん、だって、はい、ちょっと待って、アミ目回復します。やばくない？平均点は50何歩とか。あ、そうなんや、うん、でも大丈夫、あのちょっとあのちょっと後で言うわ。オッケー。だから大丈夫。あ、マジで？うん、大丈夫です。アミもね、最低点数取ったことがあるよっていう話でした。でももう、あのこれはショールームで言ったから言うねんけど、うん、一番高い点数で59、あやみの中で。そうなん？今回？今回、国語59。難しかった？今回難しかった。そっか、国語は平均的に低かったんやんか。だからいつもどの子、どの教科も負けてる子に、うんうん、国語だけ勝ってた。おお、すごい。だからまあ国語は良しとする。アミはね、数学はマジでほんま、ほんまにいいんですよ数学だけ。ちょっとあのちょっと自慢しちゃうんですけど、ほんまに文字とかやばい。数学と国語はあのねすごいで、ほんまに数学は多分80取ったことあるで。やばくない？数学だけいいんですよ。あ、国語だけ80超えたこと、すごい。85超えたことあるの？国語は79ぐらいしかないんですよ。国語85以上なのは国語だけ。すごい。すごいですね。1学期のなんかで89取った。やばいですね。あみ、理系なのか。あみね、でも理科できひんし地理できんねんけど、国語と算数ができるよね。だから多分あみは日本系です。そう、日本で使うからね。じゃあ読みたいと思います。13位ゴーシさん、ありがとうございます。12位インパルスさん、ありがとうございます。11位マイポンさん、ありがとうございます。10位ともみさん、ありがとうございます。9位てっちゃん、ありがとうございます。8位まきまきちゃん、ありがとうございます。7位かたやんさん、ありがとうございます。6位ベリマルさん、ありがとうございます。5位野原しのすけのすけさん、ありがとうございます。4位ジョエルさん、ありがとうございます。3位コスモライトさん、ありがとうございます。2位トッシーさん、ありがとうございます。1位はドグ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 ドルルン、うつめがねさんでした。ありがとうございました。ちょっと今日はお絵かきできないので、明日の朝のショールームで鉄メガネさんのお絵かきをします。はい、それではね、そろそろ終わりたいと思います。明日の朝またお会いしましょう。今日の世代交代前夜公演もよろしくお願いします。それではまた会いましょう。バイバイ、ありがとうございました。1時間後に待ち合わせです。ありがとうございました。バイバイ。